おはようございます。写真家の山口明弘です。6月4日火曜日、本日のラジオ日々を積むでは、装いの庭藤枝博康さんをお招きして送るゲスト会の第4回目です。3回目までで、初めに会社に入り、その後にそれを辞め、次はイベントやカフェなどを運営している手紙社に入り、それを辞め現在に至るというところまでお話をしてくれました。今改めて思うと、すごく必要な技術を貪欲に追い求めていたように聞こえますし、だからラジオではちょっと僕がそういうふうにまとめて喋ってしまったんですが、現実その途中途中を見ている僕としては、なんかそんな将来のことを考えているというよりは、その時その時を一生懸命に生きている、頑張っているようにしか見えなかったので、やっぱり人生はどうなるかわからないんだなと思いながら聞いていました。実に興味深いですね。はい、では続きで、今回はなんだかんだでそう独立をしてから何年か経つので、そこら辺のお話を聞いていきたいと思っています。それでは本編どうぞ。でも今独立って言っていいんですかね。独立して大丈夫。独立して何年経ってますか。もう8年経つんですよ。ああ、すごい。8年ってすごくない？すごい。よく生きてるなって思う。これもね、ものすごい個人的に聞いてみたいんだけど、その会社とかも3年できたらすごいよねとか、なんかもう諸先輩方から聞いたりするわけですよ。個人とはいえ、そのある程度こうイベント企画をやったりとかね、やってるのを僕は見ているので、なんだかんだ長くやってるじゃないですか。そう、自信ってあったんですか？まあ2つあって、自信と、なんで今続けられてると思うみたいな、ちょっと客観的な視点で聞いてみたいなっていう。そう、自信で言うと、自信はね、こういったなんだけど、あるんですよ。だけど、あるんだ、やっぱり。根拠のない自信なんだよね、俺の自信って。ああ、なるほどね。そう。ただ、そっちの。ただ楽観主義なんですよ。ああ、でもそれは必要かもしれないよね。そうだね。だからできてる部分もあるし、だからダメなんだよって思ってる部分もあるね。両方だよね。売り上げは追求しなきゃいけないけど、その運営していくための資金がなくなった時にも平常心でいられる人と、いや、そうそう、いられない人だと、いられない人って仕事に逃げていくじゃない。そうだね。ね、そこら辺の図太さみたいなのは必要かもしれないですね。そう、そうなんだよね。なんか意外と繊細すぎない方がやれる部分ってあって、自分はそっち側だね。でもそんな話だけ聞いてると、根拠のない自信でやってしまう、その続けられるかっていう風な視点から見ればちょっと不安になるんですけど、でも続けてるじゃないですか。続けられてる、それなんでだと思います？助けてくれる人がいる。ああ。ね。いや。アッキー含め。はい。そう。助けてくれる人がいて、いや、ダメだってめちゃくちゃ思うことはいっぱいあるんだよね。あるんだけど、まあまあ、なんだかんだ助けてもらって、今に至ってますね。ああ。そう、でも、それさらに掘ってもいいですか？いいですよ。そう、なんで助けてくれるんですか？なんで助けてくれるんだろう。自分からそれ言うのって難しいのかな。でも、思うのは、まあ、一貫性がブレてないっていうのはあるんだろうね。
ああ、うん。それは繊維業界を盛り上げたいっていう、まあ、業界というか、まあ、その脚光が当たってない部分についてもうちょっと見てほしいみたいな気持ちでずっとやってるっていう。そうそう、なんかやっぱこう普通の人が見ないようなあんまり出さないようなところをまあやりたいって思ってるから、こうあなんとかしなきゃなって思ってくれる人たちがまあもういてくれてやってるんだろうね、きっと。